いきなりですが、皆さん、なんだか生きづらいなーって感じることありませんか？この漠然とした不安や満たされない感覚は、実は多くの人が経験する普遍的なものだと思います。でも、そんな生きづらさなんて気持ちの問題でしょ。哲学の問題じゃないんではって思うかもしれませんね。ところが、それは実はとんでもなく哲学的で、誰も考えてこなかった方向の問題だといった哲学者がいました。20世紀を代表する哲学者の一人、マルティン・ハイデガー。特に彼のヒューマニズムについてという書簡に、私たちの生きづらさを軽くするヒントが隠されているかもしれません。ハイデガーの視点は、自分って何者？どう生きればいい？という私たちの根源的な問いに深く関わってきます。この動画では、まずハイデガーが伝統的な人間観に待ったをかけた理由を紐解きます。そして、彼が提唱した人間固有のあり方を掘り下げ、現代の生きづらさの根源にあると言われる概念にも触れていきます。ハイデガーの思想は一見、抽象的で難しそうに感じるかもしれませんが、実は私たちの日常生活の問題に、すごくストレートにつながっているんですよ。最終的に、その苦しみをどう乗り越えるのか、哲学者からの独特のヒントを適当にかいつまんで探っていきます。人物紹介。マルティン・ハイデガーは20世紀を代表するドイツの哲学者です。存在とは何かという根源的な問いに向き合い、主張、存在と時間で人間の生き方や自己決断の意義を深く掘り下げました。難解ながらも独創的な言葉と論理で、現代人の不安や生の意味を問い直し、世界中の思想に大きな影響を与え続けています。一方で、ナチス党員だった過去や、教え子ハンナ・アーレントとの不倫など、物議を醸す面もあります。この書簡のできたいきさつ、ヒューマニズムについてという書簡は、第二次世界大戦後間もない混乱の中、特にフランスでサルトルの実存主義が注目されていた時期に書かれました。ハイデガーがペンを取ったきっかけは、サルトルによるある誤解でした。1945年、サルトルは実存主義はヒューマニズムであると講演し、その系譜にハイデガーの哲学も含まれると示唆したんです。しかしハイデガーにとって、この見方は大きな違和感がありました。サルトルの実存主義はあくまで人間を中心に据えており、従来の形而上学の枠から抜け出していないと感じたからです。そんな中、1946年にフランスの哲学者ジャン・ボーフレがハイデガーに手紙を送ります。彼は、ハイデガーの哲学は本当にヒューマニズムの中に収まるのか？人間中心ではない、新しい問いの立て方があるのでは？といった根本的な問いをぶつけました。この問いかけこそが、ハイデガーが書簡という形で返答する直接のきっかけになったのです。この書簡で、ハイデガーはサルトルの人間中心的ヒューマニズムとはっきりと距離を取ります。そして、自分の哲学の核は人間ではなく、もっと根源的な存在そのものなのだと改めて主張しました。彼は、人間は存在の羊飼いなのだと述べ、人間の本質は自分自身に閉じこもることではなく、存在との関係の中にこそある、と説いたのです。この書簡は、当時公的な活動から退けられ孤独の中にあったハイデガーにとって、自らの哲学の方向性を示す重要な表明となりました。そこには、人間の尊厳とは何かという問いを、ヒューマニズムとは別の道筋から考えようとする強い意志が込められていました。人間が故郷を失ったように感じる現代。その中で、ハイデガーは存在が開ける場所にこそ新たな道があると考えたのです。サルトルとハイデガーの関係。サルトルはハイデガー哲学から大きな影響を受け、独自の実存主義を作り上げました。しかし、サルトルが自身を無神論的実存主義者と呼び、ハイデガーをその仲間に含めたことに、ハイデガーは納得できませんでした。サルトルは、人間はまず存在し、その後で自分の本質、意味や生き方を自分で作るんだと考えました。実存は本質に先立つという有名な言葉が、この考えを表しています。つまり、私たちは生まれた時点では何者でもなく、自由に生き方を選び、その選択に責任を持つ存在だとサルトルは主張したのです。では、ハイデガーはなぜ反対したのでしょうか？
それはサルトルが人間を中心に人間が意味を作ると考えたのに対し、ハイデガーはもっと根本的な、そもそも存在するってどういうことという問いを重視したからです。彼にとって重要だったのは、人間としてどう生きるかよりも、人間も含めてあるとはどういうことかという問いだったのです。二人の違いは明確です。サルトルは神がいないなら人間が自分の意味を作るしかないとして、人間の自由と自己決定の力を強調しました。彼の哲学は自分で自分を作る、自由と責任といった点で現代の自己啓発思想と重なる部分があります。ただしサルトルは自由の重さや不安も重視しており、単なる楽観的な自己啓発とは一線を画すみたいです。一方ハイデガーは、哲学が問うべきは人間中心の話ではなく、もっと大きな存在そのものの問題なんだと考えたのです。ざっくり言えば、サルトルは人間が生き方を自由に決めることに、ハイデガーは存在するとは何かというより深い問いに重きを置いたわけです。だからハイデガーはサルトルと同じ仲間呼ばわりされることに納得できなかったのでしょう。ある意味、サルトルがハイデガーの言っていることを勝手に誤解して、その結果オリジナルの新しい哲学を作り上げたとも言えます。でもそれは創造的な誤解と見ることができます。この誤解によって生まれたサルトルの実存主義は、戦後のフランスで大きな反響を呼び、思想書としては異例の売れ行きを記録しました。サルトルの実存主義は、ハイデガーの哲学とは異なる独自の価値を持つものとして評価されています。それでは、ハイデガーは具体的にサルトル流のヒューマニズムのどこが気に入らなかったのでしょう。伝統的ヒューマニズムへの問いかけ。人間中心主義の限界。西洋哲学の歴史では、人間は理性的な動物と定義され、世界をコントロールする主体とみなされてきました。しかしハイデガーは、この伝統的なヒューマニズムが、人間を特定の枠に押し込めることで、本来の在り方を見失わせるのではないかと問題視しました。彼の批判の核心は、人間をまず生物学的な動物と捉え、そこに理性というおまけをつける、という形而上学的な考え方にあります。ハイデガーは、人間の本質はそんなものではなく、むしろ存在との関係性の中でこそ見出されるべきだと主張したのです。人間を限定的に定義することで、人間と存在そのものとの深いつながりが見えなくなってしまう。この存在そのものへの問いを忘れた状態を、彼は存在忘却と呼びました。これは、私たちが目の前の具体的なものにばかり目を奪われ、そのものがあること自体を忘れてしまっている状態を指します。現代人が感じる生きづらさは、まさにこの存在忘却に原因があるのではないか、とハイデガーは診断します。私たち人間が自分をただのものとして捉え、その奥にある存在への意識を失ったこと、それが現代の苦悩の根源だという彼の指摘は、哲学の難解な概念と私たちのリアルな感覚を結びつけてくれます。存在と現存在、ダーザインの核心。ここからは、ハイデガー哲学のど真ん中、存在と現存在、ダーザインの核心に迫ります。彼の哲学を理解する上で最も重要なのが、存在者と存在の根本的な違い。彼が言うところの存在論的差異です。存在者とは、目の前にある具体的なものです。スマホやテーブル、そして私たち人間自身も存在者に含まれます。これらは認識できる一つ一つの個別的なものです。では、存在とは何か。それは、存在者たちがあるということそのものです。目には見えませんが、あらゆる存在者が存在することを可能にしている根源的な働きを指します。ハイデガーは、この二つを厳密に区別することが重要だと繰り返し強調しました。私たちは普段、存在者にばかり目を奪われ、それを可能にしている存在そのものを見過ごしている。これが彼の哲学の出発点の一つです。そしてハイデガーは、私たち人間を他の存在者とは違う特別な存在として、現存在、ダーザインと呼びました。ダーザインはドイツ語でそこにあるという意味ですが、人間はただあるだけでなく、自分の存在について問いかけ、
気にかけることができる唯一の存在者です。この特性が現存在を他と区別するのです。たまに現存在とは人間のことだという説明がされますが、そこにはちょっと注意が必要です。ハイデガーは人間という言葉で人々がイメージするようなものと全く違う何かとして、わざわざ現存在という別の言葉を使ってそんなイメージを避けようとしているとも考えられます。ただただ新しい言葉を作るのが好きだった説もありますが、そのため現存在をそのまま人間のことだと思ってしまうと、ハイデガーの言ってることが余計に分かりにくくなるかもしれません。さらにハイデガーは伝統哲学が人間の本質をエクシステンティア、事物としてそこにあることとして捉えたことを批判し、人間固有のあり方をエクシステンツ、実存として捉え直しました。実存とはただ存在するのではなく、自己が世界の中にいで立つ、つまり自己を開いていく動的なあり方を指します。これは人間が固定された本質を持つのではなく、常に自己の可能性を未来に向かって投げ出していく存在だという考え方を示しています。この陶器は夢を叶えるために努力するといった感じとは少し違い、むしろ人間存在の根本的な不確定性と可能性を引き受ける態度を指します。特定の未来像にこだわるのではなく、様々な可能性として自分が開かれていることを引き受ける姿勢なのです。加えて、人間は世界から切り離された孤立した存在ではない、ともハイデガーは考えました。私たちは常に世界の中に投げ込まれており、世界と深く関わりながら生きている。これを彼は世界内存在と呼びます。これらの概念は、私はこういうものだ、という固定的な自己像を求めがちな現代人への批判とも言えます。ハイデガーのダーザインやエクシステンツの概念は、自己が固定された本質を持たず、常に存在との関係性の中で自己を形成していく動的なプロセスであることを示唆します。本来の私は、完成されたものではなく、常になりつつあるプロセスそのものなのです。この新しい自己理解は、完璧な自分を追い求めて苦しむ現代人に対し、自己は完成形ではなく、常に存在との対話の中で生まれていくものだという開放的な視点を与えてくれます。とはいえ、誰もがハイデガーの考えに賛成したわけではありません。哲学者は大体、人の意見に賛成しないものです。そこで、どんな反対意見があったかを、彼と並んで20世紀を代表する哲学者と評されるウィトゲンシュタインも絡めて見ていきましょう。超有名2大哲学者の面白い関係が浮かんできます。論理実証主義者とウィトゲンシュタインとハイデガーの関係。ウィトゲンシュタインに強く影響を受けた論理実証主義者たち。特にウィーン楽団は、哲学的な命題が意味を持つには、経験によって確かめられるか、論理的に明確であることが必要だと考えました。そのため、ハイデガーのように、存在とは何か、と問う姿勢には批判的でした。こうした問いは検証もできず論理的にも曖昧なので、無意味、ナンセンス、だとされたのです。この考えを特に強く打ち出したのがカール・カルナップでした。また、ウィトゲンシュタインの先生でもあったバートランド・ラッセルは、執筆した西洋哲学史の初版にハイデガーの名前を載せませんでした。ラッセルは、ハイデガーの文体を詩的表現とみなし、哲学者というよりは詩人だと考えていたようです。では、ウィトゲンシュタインはどうだったのでしょう。興味深いことに、彼はハイデガーに共感を示しました。1929年のある会話で、ハイデガーの形而上学とは何かを読んだ感想として、確かに私はハイデガーが存在や不安で何を意味しようとしているのか想像できると述べています。これはハイデガーが語る何かが存在するという驚きの感覚にウィトゲンシュタイン自身も共鳴していたことを示しています。彼の著書論理哲学論考にも世界がいかにあるかではなく、世界があるということが神秘なのであるという言葉がありました。ただし、彼はこうも言っています。その驚きは問いの形では表現できないし、答えもない。もしそれを言葉にしようとすれば、先見的にナンセンスになる。でも、それでもなお人は言語の限界にぶつかろうとする。
この言葉からウィトゲンシュタインがハイデガーの示そうとした感覚を理解しつつも、それは論理や言語の枠に収まらないものだと考えていたことがわかります。実はウィトゲンシュタインとハイデガーは同じ年に生まれました。また、共にドイツ語で考えた2人はそれぞれ独自の、それまでの西洋哲学の在り方をひっくり返すような視点で、それ以後の哲学者たちに大きな影響を与えました。この2大哲学者の共通点にはちょっと不思議な感じさえ覚えます。気遣いと故郷喪失の真相。さて、ここからは気遣いと故郷喪失という、またハイデガーらしい深い概念を掘り下げます。ハイデガーは、気遣いを現存在が自己の存在を気にかける根源的なあり方だと説明しました。これは日常の心配事とは違い、自分の存在可能性、そして世界の中での自分のあり方全体へのもっと深い配慮を意味します。人間は常に自分の存在をどうあるべきかと気にかけながら世界と関わっているのです。人間が本来心安らげる場所、ハイデガーはそれを故郷と呼び、存在の近さにあると説きました。これは物理的な距離ではなく、人間が存在そのものと深く結びついている本来的なあり方を指します。この近さは人間が作り出すものではなく、存在の方から現れてくるものとして捉えられます。ところが現代の私たちは、技術や計算で世界を支配しようとするあまり、この存在の近さを忘れがちです。ハイデガーはこの状態を故郷喪失と呼びました。この故郷喪失感こそが、私たちが感じる満たされない感覚や、生きづらさの根源にあると指摘しています。この現象は、技術が私たちの存在のあり方そのものを決める力を持つ、というハイデガーの後期思想を反映しています。技術は、世界を計算、支配できるものとして捉えることを促し、人間は存在そのものに耳を傾けることをやめ、世界をただの資源としてしか見なくなってしまいます。この存在の忘却が、人間が本来安らげるはずの故郷を失わせるのです。だから、生きづらさは単なる個人的な感情の問題ではなく、技術が支配する現代社会の構造そのものに根ざした存在論的な問題だと理解できます。では、この失われた故郷をどう取り戻せるのか。ハイデガーが示す道の鍵は、言葉と思索の力にあります。失われた故郷を取り戻す道。言葉と思索の力。ハイデガーには、言葉は存在の家であるという有名な言葉があります。これは、言葉が単なるコミュニケーションの道具ではないという意味です。言葉は、存在が私たちに現れ出る場所であり、人間が存在と出会い、理解するための土台そのものなのです。そして、ハイデガーの言う思索は、普段使う思考、計算や計画、知識の蓄積とは大きく異なります。それは、存在の家である言葉に、注意深く耳を傾け、存在の語りかけに応答していく。受け身のようでありながら深い能動性を伴う営みです。ここで、古代ギリシャの哲学者ヘラクレートスの逸話を紹介しましょう。ある時、ヘラクレートスを訪ねてきた人たちが、彼がパン焼き窯で体を温めているのを見つけました。哲学者の平凡な姿にがっかりした訪問者たちに、ヘラクレートスは平然とこう言いました。ここにも神々はいるのだから、と。ハイデガーはこの逸話を引用し、私たちが向き合うべき根源的なものは、特別な場所ではなく、まさに日常の中にこそあることを示しています。神聖さや真理は、私たちの身近な日常の中にこそ宿っている、ということです。思索は、壮大なことや特別な場所だけで行われるのではありません。日々の、なんてことない場所にこそ、存在の気配が宿っているのです。情報があふれ、言葉が軽んじられ、効率ばかりが重視される現代社会。しかしハイデガーは、言葉を存在の家と位置づけ、思索を存在の呼びかけに応答する営みとすることで、日常の中にこそ存在の気配が宿るという価値を提示します。これは、日常の些細な出来事や言葉の響きに意識的に耳を傾けることで、失われた存在の近さを取り戻せるという、具体的な実践への道を示しているのではないでしょうか。私を手放し、存在に寄り添う。私たちが感じる生きづらさは、もしかしたら私がどうにかしなきゃ
という人間中心的な考えにとらわれすぎているせいかもしれません。ハイデガーはこの思い込みから少し離れてみることを提案します。能動的に私が何かを生み出すというより、むしろある種受け身に近い態度、つまり世界や存在が自分にどう働きかけてくるかに注意を向けることが大切だと言います。コントロールしようとするのを手放し、存在の大きな流れや声に耳を澄ませてみる。この受動的な態度は人間の本当の姿である現存在が自分で選んだわけではない状況に投げ込まれているという常にすでにという概念にも通じます。自己責任を強く求める現代社会のプレッシャーが生きづらさを生んでいるのかもしれません。ハイデガーの言う受け身に近い態度はこのプレッシャーから私たちを解放してくれます。自己のコントロールが及ばない存在の流れに身を委ねることでかえって深い安らぎや洞察が得られるのではと問いかけているようです。これはマインドフルネスや瞑想にも通じます。両者とも今ここへの注意、存在への気づき、そして判断からの解放を重視する点で共鳴しています。能動的にすることから受動的にあることへの意識の転換。この視点は頑張りすぎの罠から抜け出し、もっと自然体で生きるためのヒントを哲学的な裏付けをもって提供してくれます。焦点を私から存在との関わりへシフトすることで、失われた故郷の感覚を少しずつ取り戻せるかもしれません。自分の力ではどうにもならない出来事にぶつかった時こそ、存在が何かを伝えようとしているサインかもしれないのです。存在とのつながり。ここまでハイデガーのヒューマニズムについてを通して現代の生きづらさを探ってきました。伝統的な人間観への批判から現存在や故郷喪失、そしてそれを取り戻す言葉と思索の力まで考察してきましたね。ハイデガーの思想は単なる哲学にとどまらず、現代の私たちが感じる生きづらさに対する深い洞察とそれを乗り越える具体的な道筋を示してくれていると言えるでしょう。コントロールを手放し、存在の大きな流れに耳を澄ませてみる。そこにはもう少し肩の力を抜いて楽に生きるヒントが隠されているかもしれません。私たちの生きづらさを理解するヒントは自分自身の内面と日常の経験の中に見出せるというハイデガーのメッセージは一般的な自己啓発とは異なります。彼が言う内面や日常は単なる心理的な問題や日常を大切にしようというメッセージではありません。そうではなく、それらに目を向けることは存在の根源的な問いへと私たちを導くスタート地点になるからです。例えば、自分の存在の不思議さに目覚めること、存在することの深い意味を問い始めること、つまり心の声を聞こうという単純なものではなく、これらを通じてそもそも存在するって何だろうという根本的な問いに向かうきっかけとして理解すべきなのです。ハイデガーの哲学、特にヒューマニズムについてには現代を生きる私たちにとって示唆的な視点が込められています。現代の生きづらさは人間と存在とのつながりが忘れられていることに関係しているのではないか。ハイデガーはそう問いかけています。私たちは普段物や人を役に立つかどうかで判断しがちです。ハイデガーはそうした態度から一歩引き、存在そのものの声に耳を澄ませる生き方を大切にすべきだと語ります。この考え方はテクノロジーが発達し、人間が全てをコントロールしようとする現代において、私たちがどう生きるべきかを問い直すヒントになるでしょう。ハイデガーは、私たちがつい本当の自分を見失い、ただ流されてしまう、非本来的な生き方に陥りがちだと気づかせます。そこから抜け出し、自分は今ここにあることの意味を見つめ直す、本来的な生き方へ、それが、私たちが自分自身と世界を深く理解し直すためにとても大切なことなのかもしれません。どこか東洋的なものを感じさせるハイデガーは特に日本で人気が高いそうです。もしハイデガーの哲学が気になったなら、まずはわかりやすそうな入門書などを手に取ってみるのもおすすめです。このチャンネルでは気楽に遊べる哲学っぽいトピックの動画を配信しています。よろしければチャンネル登録、いいねボタン、コメントをいただければ嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。